여러분 안녕하십니까? 평화통일성전의 권영필입니다. 皆さんこんにちは。平和統一聖殿のコニョンピルです。今日は私がチャマブニムの聖霊薬事という題目で皆様にお話ししようと思います。まず、初臨メシアであられるイエスニムの聖霊薬事について見てみましょう。イエスニムの十字架以後に復活されて弟子たちを訪ねて来られました。そして逃げていた弟子たちを悔い改めさせて真理を復活させられました。そしてイエスニムは弟子たちに聖霊が降りてくることをお話しされ証言されました。イエスニムの御言葉に従い、弟子たちはイエスニムの御言葉を信じ、集まり祈祷し、聖霊を待ちました。ついに五巡節の日に約束された聖霊が降臨されるようになりました。使徒行伝2章1節から4節にその内容があります。マルコの屋根裏部屋に集まった120名の生徒に聖霊が降臨されました。弟子たちはみんな聖霊を体験しました。このように聖霊を体験した弟子たちはイエスニがすなわちイスラエルが待ち焦がれていたメシアであることを明かし始めました。弟子たちは多くの迫害を受けながら殉教しましたが、それを恐れずイエスにも明かししました。結局大ローマ帝国がイエスにも十字架の前に屈服するようになりました。そしてキリスト教はローマの国教になりました。キリスト教は強力な力で全世界に伝播が始まりました。だったら再臨メシアとして来られたチャムアボニムの聖霊薬事はどこにあるのでしょうか。聖霊薬事がなぜ皆さんの目に見えないのでしょうか。私たちが必ず知るべきことがあります。それはチャムアボニムはこの地に来られた目的は何か。ハナニムの摂理を完成させようと来られたのです。霊に食わせた救援設理のためにこの地に来られたのです。チャムアボニムはすべてなされ、そして血統を残されました。聖和前に直筆で宣布文を書かれました。大信者、相続者はムンヒョン人である。それ以外は異端者、爆破者である。それ以外というのはそれを否定するものを言うのでしょう。そして3回の戴冠式を通じて全世界に宣布されました。すべてのものにご自身の御心を知らせられたのです。再臨メシアの設理は三大王権を通じてなされるということをはっきりと言われました。これがすなわち祝福家庭に残されたチャムアボニムの遺言ではないですか皆さん。しかし本当に残念なことは家庭連合は聖和の地にチャムアボニムを配信しました。チャムアボニムが聖霊薬事をされるそのような基盤が破壊されたのです。8大教材教本を変更しました。またチャムアボニムの血統を堕落の血統と規定し、한씨の血統を無限罪の血統として高めました。そして独占の偶像崇拝を始めました。それだけではありません。チャムアボニムの血統である大信者、相続者、後継者であられるムンヒョンジニムを否定しました。三大王権を否定しました。後継者の権利を奪ってしまったのです。
そして 천일국위원회라는 建設国委員会という 요상한 奇妙な 집단을 통해서 集団を通じて 혈통을 법통으로 血 바꿨습니다. 統による継承を規則による継承に変えたのです。 그리고 축복의 원칙도 파괴했습니다. そして祝福の原則も破壊しました。 중생식이 파괴된 것이죠. 重生式が破壊されたということです。 이렇게 そのように 가정연합에는 家庭連合では 사탄이 침범해서 サタンが侵入し 참아버님의 성령이 チャマボリムの 찾아오실 精霊が 그러한 기반이 訪ねてくるそのような基盤が壊れてしまったのです。 그렇기 때문에 ですから 가정연합에는 家庭連合には 참아버님의 참아버님의 성령 역사는 없습니다. 精霊役事はありません。 가정연합 식구들은 家庭連合の식구たちは 참아버님께서 チャマボニ 메시아라면 ムがメシアであるな 왜 らば 예수님처럼 성령 な 역사가 ぜイエスニムのように 일어나지 않을까? 精霊役事が起きないのか 이렇게 そのように 의심을 품은 사람이 많다고 疑問を持つ人が多いと聞きます。しかし 가정연합에서는 家庭連合では 참아버님의 성령 역사가 일어날래야 일어날 수가 없는 チ 구조가 ャマボニム 되어버립니다. の精霊役事が起ころうとしても起こることができない構造になってしまったのです。 3대 왕권 중심의 섭리를 한번 보시죠. 三大王権を中心とした摂理を一度見てみましょう。 하나님께서는 가정연합이 家庭連合がチャマボニムを 대신하자 配信したので 3대 왕권과 가인과 아벨을 광야로 ハナニム 보냈습니다. は三大王権とカインとアベルを荒野に呼ばれました。 참 霊 아버님께서 界におられるチャマボニムがカインとアベルを分立されたのです。 그리고 そして 문 형제님은 ムンヒョンジュニムは 3대 왕이 되는 문 三大王に 신주님을 なられるムンシン 분립했습니다. ジュにも呼ばれました。 즉 すなわち 가정연합에서 家庭連合から 3대 왕권이 분립되어 나갔습니다. 三大王権が分立して出ていったのです。 아버님 제세 시에 뭐라고 말씀하셨습니까? アボニムが地上に生きておられる時何と言われましたか？ 천정궁의 주인은 天正宮の主人は 문신준이다. ムンシンジュンである。 이렇게까지 말씀하셨죠. このように言われたでしょう。 3대 왕권이 三大王権が 가정연합에서 家庭連 빠져나갔다는 合か 것은 ら出ていったということは 섭리의 골수를 摂理 빼내는 の骨 것입니다. 髄が抜かれてしまったということです。 재림 메시아의 승리권이 再臨メシアの 3대 왕권과 더불어 같이 勝利権 나가는 が 것입니다. 三大王権とともに出ていったのです。ですから 가정연합에는 家庭連合には 많은 건물과 多くの建物と 많은 자금과 多くの資金と 조직이 있지만 組織がありますが 그것은 それは 미안하지만 껍데기입니다. 残念ながら中身のない殻です。 가정연합 간부가 家庭連合の 탄식했다고 幹部が 합니다. このように投げたと言います。 형제님이 조금만 참고 ヒョ 기다리면 ンジンリムが 모든 것이 다 耐えて少し待てば 수중에 들어올 텐데 全てのものが手中に入るのに 그걸 견디지 못하고 本当に我慢できなくて 이렇게 말을 했다고 합니다. 残念だ。 여러분 このように話したというのです。 그 その 사람은 ように言った人は 유물론자입니다. 有物論者でしょう。 신앙자가 信仰者ではないのです。 왜냐 なぜならば 그의 눈에는 その人の目には組織とお金と大きな建物しか見えないのです。 하나님의 섭리는 눈에 ハナニムの 보이지 않기 摂理は 때문에 目に見えないから 그렇게 얘기하는 거예요. そのようなことを言うのです。 3대 왕권은 三大王権は 가정연합에서 家庭連合から 모든 것 다 버리고 나온 全ての 것이 ものを捨て 아니라 て出ていったのではあり 모든 ません。 것을 다 갖고 나온 것입니다. 全てのものをみんな持って出ていったの 하나님의 です。 섭리를 何を持って出ていったのか、 혈통을 갖고 나왔습니다. 神様の摂理を持って出ていっ 이것이 た。 가정연합의 血統を持って出てい 모든 きまし 것입니다. た。これが家庭連合の全てのものです。 건물, 돈, 建物、お金、 이것은 하나님 それ 앞에 は神様 중요한 に 것이 とっ 아닙니다. て重要なものではありません。 눈에 目に 보이는 見え 게 るもの、物 물질적인 質的 것만 なものだけ 보이니까 見えるから、 그런 얘기를 하는 것입니다. もったいないとか残念だとか言ったのです。 예수님의 영적 역사와 イエスニムの 참 아버님의 실체 역사를 한번 霊的役事と 보시죠. チャマボニムの実体役事を一度見てみましょう。 예수님의 イエスニムの 성령 역사. 세례 약지. 예수님은 イエスニムは 지상에 地上で 당신의 혈육을 남기지 ご自分の 못하셨습니다. 血統を残すことができませんでした。 그래서 그래대 십자가에 돌아가셨습니다. 十字架で死なれました。 그렇기 때문에 それだから 예수님은 イエスニム 그 は 제자와 성도를 その弟子たちと生徒たちを訪ねていって霊的役事を通じて 지상 섭리를 하실 수밖에 イ 없었습니다. エスニムが直接地上摂理をされるしかなかったのです。 영계 예수님은 霊界のイエスニムは 영적 역사를 하신 霊 것이죠. 的役事をさ 그렇기 れたので 때문에 す。 영적 구원의 길을 それによって 여신 것입니다. 霊的救いの道を開かれたのです。 반면에 一方 참 아버님은 실체 역사를 하시는 것입니다. チャマボニムは
実体約定されるのです。 참 아버님께서는 참아버님은 실제 혈육을 지상에実体 남기셨습니다. 血統を 그것이 바로 3대 왕권이죠. 地上に残されました。それがすなわち三大王権であります。 그렇기 때문에 したがって 참 아버님께서는 실체가 있기 때문에 참 아버님は実体があるの 참 で 아버님의 성령 역사는 반드시 참 아버님の聖霊薬事は必ず 당신의 ご自身の 실체를 実体を通じて薬事をされるのです。 すなわち霊と肉の救いがなされるのです。 이것이 바로 원리예요. これがすなわち原理です。 여러분이 배웠던 これについては皆様が学んでいますね。 실체인 実体である 아버님의 혈통, アボニムの血統、すなわち三大王権を中心として 참 아버님의 성령이 チャムアボニ 강림하신 ム 것입니다. の聖霊が降臨されるのです。 영적 역사를 하시는 게 아니라 霊的薬事をされるんじゃなくて 실체와 하나 돼서 実体と一つとなって実体を通じて 역사 薬事をされるということです。 이것을 これを 볼 수 있어야 합니다. 見ることができなければなりません。 여러분, 창조 원리가 무엇입니까? 創造原理とは何ですか？ 하나님께서 ハナニムが 실체의実体 아담 해와를 アダム・ヘワを 왜 창조하셨느냐? なぜ創造されたのか。 하나님은 무용이시기 ハナニムは無形であられるので 이 실체 세계는 この実体世界を実体を通じて主観されなければならないからです。 그리고 そして 하나님께서는 하나님은 아담 해와 아담 해와 그 실체 その実体 속에 の中に 하나님이 임하셔가지고 ハナニムが望まれて 이 지상 세계를 こ 치리하시고 の地上世界を治めるのです。 인간이 すなわち 하나님의 人間が 성전이 됨으로써 ハナニムの聖殿になることにより 영이 ハナニムの 실체 霊が 인간에게 実体人間に 그 望み 실체 인간이 その 이 実体人間が 실체 この実体 세계를 世界を主観するようになるのです。 똑같은 원리죠. 原理としては 영계의 참 아버님이 霊界のチャムアボニムがもし主体となって主体的立場で地上摂理を主導されるということになれば 영계의 참 아버님도 영적 구원 섭리밖에 霊界のチャムアボニムも霊的救援摂理しか開くことができません。霊的王国だけが建設されるのです。 그렇기 때문에 ですから 참 아버님께서는 チャムア 영계에 ボニムに 가신 は霊 후에 界に行かれた後に 영적으로 지상 霊的に地上人に直接薬事される必要がないのです。なぜ 혈통, 血統 즉 すなわち 대신자 大信者相続者を通じて 참 아버님께서는 역사하시는 것이죠. チャムアボニムは薬事されるのです。 실체인 문 형제님을 통해서 또 실체인 문 신주님을 実体である 통해서 ムン・ヒョンジにも通じてまた実体であるムン・シンジュンにも通して直接主観され薬事されるようになるのです。これが三大王権です。 재림 메시아의 섭례는 실체 再臨メシアの摂理は実体転出国を建設されるそのような摂理です。 영육의 구원 섭례를 완성하시기 위해서 霊肉救援摂理を完成させるために 메시아가 メシアが 이 땅에 この地 오셨습니다. に来られました。 그래서 구원 섭례를 そして救援摂理を完成させられたのです。 참 아버님께서는 チャムアボニムは 90 성상을 지내시는 동안에 90数歳を過ごされる間に 수많은 사탄과 싸워서 승리하셔서 数多いサタンと戦い勝利されました。 하나님께 봉헌에 올렸어요. そしてその勝利をハナニムに奉献されました。 승리를 하나님께 勝利をハナ 봉헌에 ニムに 올린 奉献され 것은 たということは 그 승리권은 하나님이 갖고 계시는 것이죠. その勝利権を 인간 속에 머무르는 ハナ 것이죠. ニムが持っておられるということです。人間にとどまっているのではありません。 그 승리는 영원한 것입니다. その勝利は永遠なものです。 그렇지만 안타깝게도 しかし残念なことは 한학자 어머니의 타락으로 ハナクチャ 인해서 オモニの堕落によって 지상의 승리 기반은 파괴되었습니다. その地上の勝利基盤が破壊されました。 그렇기 때문에 ですから 연장 섭리를 延長摂理を 3대를 통해서 하게 三代 되는 を 것입니다. 通じてするようになります。 실체를 통해서 実体を通じて 3대 왕권을 통해서 三大王権を通じて 지상의 기반을 다시 찾아오는 역사를 地上の基盤を再び取り戻す役事をされるの 승리권은 です。 있습니다. 勝利権はあります。 그래서 それで 조건만 条件だけ 조성하게 되면 승리권은 지상에 造成 건설될 す 수 れ 있는 ば 것이죠. 勝利権は地上に建設されるのです。 참 아버님께서는 チャ 성화하신 マボニムは聖和される前に霊肉界統一を宣布されました。 영과 육계가 霊 하나가 と肉が 된다는 一つになる 말씀이죠. という意味です。 그렇기 때문에 참 아버님의 성령은 현재 2대 です 왕님을 からチャマボニムの 통해서 聖霊は 강림하시고 現 계십니다. 在二代を通じて降臨されておられるのです。 여러분 대신자의 뜻이 무엇이겠습니까? 大信者の意味は何でしょう 참 か。 아버님과 チャマボニムと 일체가 됐다.
一体となった、 즉 すなわち 섭리의 대신자 摂理の大信者である 이 말씀이죠. という意味です。 그러면 だったら 상속자라는 뜻은 무엇입니까? 相続者という意味は何でしょうか。 복귀 섭리의 책임을 復帰設理の 상속받았다. 責任の相続を受けたということです。 복귀 섭리의 책임을 復帰設理の責任です。 건물이나 돈이나 お 조직을 金や 상속받았다. 建物や 이것은 組織を相続を受けたというのは、これは大したものであり 복귀 ま 섭리의 せん。 책임을 상속받았다. 復帰設理の責任の相続を受けたということです。 대신자 상속자는 참 아버님의 후계자가 되는 것입니다. ですから大信者相続者はチャムアボニムの後継者となるのです。 3대 왕권을 중심한 성령 역사를 한번 보시죠. 三大王権を中心とした聖霊薬事を見てみましょう。 참 아버님의 성령 역사로 チャムアボニムの 가인 聖霊 아벨 薬事によって 섭리가 실체적으로 승리했습니다. カイン・アベル摂理が実体的に勝利しました。 カイン・ムンクチ님이 カイン・ムンクチニムが 아벨 문형진님에게 アベル・ムンヒョン 이대왕으로 ジニムに 취대하고 二大王として衰退して差し上げ、王冠をかぶせて差し上げ、 공헌해드렸습니다. 天一宮を封建して差し上げました。そして 실패한 참 어머니의 失 책임을 敗したチャム・オモニの責任を 이연아 왕비님께서 대신 승리하셨습니다. イヨナ・ワンビニムが代わりに勝利されました。 생철의 これらの内容は 영상을 보면 다 나옵니다. センチュアリーのビデオを見れば 그 다음에 みんな出てきます。そして 승리한 가인 아벨로 인해서 기원절이 勝利された 승리했습니다. カイン・アベルによって 그 다음에 紀元節が勝利しました。そして 아버님께서 그렇게 アバンが大 기다리시던 変待っておられた 천주 天中 완성 完成 축복식, 祝福式、 하나님의 すなわち 결혼식을 ハナニムの 공헌해드렸습니다. 結婚式を封建されまし 참 た。 어머님을 세우셔가지고 カン・ヒョンジル 천주 チャムアモにも 완성 立てら 축복식을 れて 승리적으로 天中完成祝 공헌해드렸습니다. 福式を勝利的に封建されました。 그럼으로써 천일국이 건설되었고 천일국 헌법이 선포되었습니다. それにより天一国が建設され、天一国憲法が宣布されました。 3대 왕권을 따라 나왔던 고난권 そして三大王権に 축복 従ってきた権限権祝福過程に天一国王と王妃の資格が許諾されました。 그리고 そして 생명책 生命 입적 作入籍祝福、すなわち 마지막 축복 영생 축복 永世祝福、 소생 축복 蘇生祝福、 장성 축복 長生祝福、 중생식과 重 부활식 生式と 그다음에 마지막 復活式、 영생 축복을 そして最後の永世祝福を 고난권 식구들에게 権限家祝たちに 내려주셨습니다. くださいました。 그리고 そして 지금 이마 세계를 지배하고 世 있는 界を支配している 정치 사탄주의 政治サタン主義勢力に鉄条摂理を通した宣戦布告をされました。 그리고 현재 そして 글로벌 사탄 グローバルサタン主義勢力と戦う 하나님 편의 ハナニム 중심이 側 되고 の 계십니다. 中心となっておられます。 이것이 これが 참 아버님의 성령 역사입니다. チャムアボニムの聖霊薬事です。 그렇기 때문에 여러분이 ですから 반드시 알아야 될 皆さんが 것은 必ず知るべきことは、 누구든지 誰でも 성령이 임한 聖霊が望むもの 3대 は 왕권을 三大王 무시할 権 수가 を 없습니다. 無視することはできません。 그리고 そして 누구든지 성령이 아니라면 誰でも 참 아버님의 뜻을 따를 수가 없는 것입니다. 聖霊によらずしてはチャムアボニムに従うことができないのです。 여러분, 皆さん、 현재의 가정연합은 現在の 회칠한 무덤입니다. 家庭連合は 죽은 자만 누워있는 死んだ 무덤입니다. 人が横たわっている墓です。 3대 왕권이 三大王権 빠져나왔습니다. が抜け出たので、家庭連合 그 は 생명력을 その 잃게 되었습니다. 生命力を 왜? 失いました。なぜでしょう。 옮겨갔습니다. 摂理が動かされた 대신자가 ので 가는 す。 곳이 大信者が 승리의 行くところが 중심이 되는 것이죠. 摂理の中心になったのです。 그래서 참 아버님의 それ 성령 でチャムアボニム 역사와 の聖霊薬事と 은혜가 가정연합을 떠났습니다. 恩恵が家庭連合を離れました。 성화 후에 聖和の地に 참 아버님의 참 아버님은 성령 역사가 없다고요? 聖霊薬事がないというのは 당연한 것이죠. 当然なことです。 주인이 이사를 갔으면 새 집으로 가야지. 主人が引っ越しをしたので新しい家に行かないといけないのです。摂理が離れたのになぜ空き家を訪ねていきますか。 가정연합에 아무리 많은 재산, 아무리 많은 건물, 기반, 교인이 있어도 家庭連合にどんなに多くの財産、多くの建物、基盤、信徒がいてもチャムアボニムと三大王権が離れた家庭連合は霊が抜けた肉体です。 가정연합에는
죽은 자만 누워 있는 것입니다. 家庭連合には 아무리 死 그 んだ人 건물이 だけが 화강암 横たわってい 대리석으로 ます。 지은 엄청난 건물이라 할지라도 どんなに豪華 그 な 건물은 大理石、 회칠한 무덤입니다. 豆腐もない建物であったとしても、 천정국은 회칠한 무덤이 되는 天 것입니다. 正宮は白い墓になってしまっているのです。 독생녀의 거짓 종교는 그렇기 때문에 独占領 망할 の 수밖에 偽りの宗教はですから滅ぶしかないのです。なぜでしょ 하늘의 혈통을 う。 배신했기 ハナニムと 때문입니다. チャマボニムに配信し、天の血統を配信したからです。 통일교의 뿌리가 統一教会の 누구입니까? 根が誰ですか？ 참 아버님이시죠. チャマボニムであられます。 그런데 しかし、 그 뿌리가 その根が 떠나셨어요. 離れたのです。 그러면 뿌리 없는 식물은 어떻게 됩니까? だったら根のない 말라 죽는 거죠. 植物はどうなりますか？枯れて死ぬのです。 선악 분립의 시대. 善悪分立の時代。 여러분, 皆さん、 대신자 상속자께서 가정연합을 大信者相続者が家庭連合を離れたことについて理解できていない人がたくさんいます。 화가 나서 뛰쳐나갔다고 생각하고 있어요. 怒って飛び出したと考えられています。 여러분, 섭리를 여러분은 어떻게 배우셨습니까? 摂理をどのように学ばれましたか？ 섭리에서는 摂理においては 악과 타협이나 화합은 절대 悪との 없었습니다. 妥協とか和合は絶対にありません。 가정연합은 家庭連合は 참 아버님을 부정함으로써 チャマボニムを否定することによりサタンが掌握しました。しかし聖殿と家庭連合が一つになる。そしたら聖殿もすべてサタンが掌握するようになります。 참고 기다리지 이것은 인간적인 我慢して待つ 생각이에요. というのは人間的な考えです。 섭리에서 摂理においては 참고 기다리지가 어디 있습니까? 我慢して待つということがありえません。 가정연합을 떠나지 本人 않고 にも家庭連合を離れずに主にを説得しなければならなかった。 물론 했죠. もちろんしたのです。 그렇지만 しかし 끝까지 最後まで 한학자 어머니가 거부할 때 ハナクチャ主にが拒否するときに 하나님은 ハナニムは 사탄의 침범이 있을 때 미련 없이 サタンの侵入があるときには未練なく捨てて離れようという命令をくださったのです。これがハナニムの摂理です。 하나님 앞에는 ハナニムの前には 가정연합이나 家庭連合や UCI 재산 따위는 UCI の財産などのようなものは 먼지에 불과한 것입니다. ゴミに過ぎません。 아무리 거기 재산이 많아도 아무리 건물이 훌륭해도 하나님께서는 どんなにそこに財産が多く、どんなに立派な建物であっても、神様においてはサタンが侵入したものを再活用して再び使うことはできません。 가정연합을 버리고 3대 家庭連合を捨てて 하늘의 三 혈통은 大王権、天の 분리해서 血統を 광야로 分立して荒野に 떠나셨습니다. 立たれたのです。 그리고 そして 3대 왕권을 三大王権を 잃은 가정연합은 失った 붕괴되어 가고 있습니다. 家庭連合は崩壊しています。 여러분, 皆さん、 한학자 어머니가 ハナクチャ主にが 가정연합 잘 될 거야 그랬죠. 家庭連合が 2021년에 국가 복귀한다고 그랬었죠. 良くなると言いましたよね。 지금 가정연합이 잘 되고 있습니까? 2020に国家復帰がなるのだと言いましたね。 여러분이 보고 있지 今 않습니까? 家庭連合は良くなってますか？国家復帰ができましたか？国民宗教になりましたか？ 나간 3대 왕권을 욕을 했죠. 出ていた三大王権の悪口を言いましたよね。 광야로 나갔지만 3대 왕권은 승승장구하고 있습니다. 三大王権は荒野に出られましたが、勝利に勝利をされておられます。 지금은 심판 시대입니다. 今は審判時代です。 알곡과 가라지를 가르는 시대예요. 良い種と毒麦を分ける時代です。 마태복음 13장 24절부터 マタイ福音書 있는 13章24節にある御言葉です。 알곡이란 무엇이냐? 여기 단에 또 하나니까. 하나님의 사람이에요. 천일국의 ハナニムの人で 왕과 す。 왕비를 天一 뜻하는 国の 것입니다. 王と王妃を意味します。 가라지는 뭐냐? 毒麦は 사탄의 何 사람. か？サタンの人。 심판의 때는 審判の時には 가라지를 毒麦を 잡아다가 選び出して 불태우고 火に入れ、 알곡은 良い種は 하나님의 천국창에 天国倉庫に 거둬들인다. 借り入れます。 알곡은 良い種 참 は 아버님이 계신 곳으로 가게 됩니다. チャンバーボニムがおられるところに行くようになります。 그렇기 때문에 ですから、 축복 가정은 祝福家庭は 사탄 분립을 해야만 サタン分立 구원받을 を 수 し 있습니다. てこそ救いを受けることがで 사탄 きます。 분립을 하지 않으면 サタン分立 축복 を 가정이 아니에요. しなければ 사탄 가정입니다. 祝福家庭ではなくサタン家庭です。 사탄의 침범을 당한 サタンの侵入を受けた
축복 가정이라 祝福家庭は 아무리 축복 가정이라 할지라도 祝福を受けた 분립을 안 한다면 家庭だとしても 사탄의 참소 조건을 分立をしなければ 벗어날 수가 없어요. サタンの残素条件を免れることができません。 그렇게 되면 そうなれ 하나님은 ばハナニム 축복 は 가정을 祝 사탄에게 福家庭を 내줄 サタン 수밖에 に 없는 差し出すしかないので 분명히 す。 아셔야 は 됩니다. っきり知らなければなりません。 그냥 가만히 있으면 많은 사람이 있으면 설마 우리가 어떻게 되랴? まさかそんなことはないだろうと思っても、 천만이 됐든 억이 どん 됐든 なことがあっても、 사탄이 침범한 것은 하나님은 サタンが侵入したものに対してハナニムは 거둬들이지 않습니다. 借り入れることはありません。 사탄한테 가져가라고 내줄 수밖에 없습니다. サタンに対して持っていけと差し出すしかないのです。 그렇기 때문에 ですから 여러분 皆さん 참 아버님의 참 아버님の権限権に 다시 再び 돌아오셔야 합니다. 帰ってこられなければなりません。 하나님이 ハナニムが 사탄과 화합을 통해 サタンとの 대화와 타협을 통해서 和合、 섭리를 対話、 이끌어 妥 오신 協 적은 を通じて 섭리의 역사상 단 한 번도 없습니다. セルを引っ張ってこられたことはセルの歴史上一度もありません。 타락한 아담 에아를 ハナニムは 쫓아내셨습니다. 堕落したアダム・エワを追い出されました。 수천 년에 걸리는 복귀 섭리 역사를 거치더라도 사탄의 침범을 당한 것은 하나님은 数 절대로 千年復帰する歴史がかかったとしても、 저활용하지 サ 않습니다. タンの侵入を受けたものをハナニムは再活用されません。 하나님은 ハナニムは 철저히 徹 중심 底して 인물을 中心人物を 분립해서 섭리해 分立して設立してこられました。モーセがそうであり、 아브라함이 그랬고 アブラムがそうであり、ヤコブはそうであり、 예수님이 그랬습니다. ヨセフがそうであり、イエスニムがそうでありました。 복귀 섭리 역사는 언제나 사탄 세계에서 중심 인물을 復帰設立歴史はいつもサタン世界において中心人物を分立してハナニムの設立はその中心人物を通じて躍致してこられたのです。 전지전능하신 하나님이 全知全能なるハナニム 섭리를 は 하시는데 반드시 큰 단체가 필요한 것은 設 아닙니다. 立されるに必ず大きな団体が必要なのではありません。 뜻과 절대적으로 하나 된 인물. 그 耳根と 인물을 一つになった 통해 人 하나님은 物、 역사하시는 その人物を通じてハナニムは躍致されるのです。 그래서 それで 하나님의 섭리는 ハナニムの設立は 혈통을 복귀하는 섭리예요. 血統を復帰する設立です。 하나님의 혈통을 다시 찾는 ハナニムの 섭리입니다. 血統を再び取り戻す設立です。 원리에서 배우셨죠? 原理で学ばれましたね。 타락이 무엇입니까? 堕落とは何ですか？ 하나님의 ハナニムの 혈통을 잃어버린 것. 血統を失ったこと。 그러면 だったら 구원은 무엇이죠? 救援とは何ですか？ 하나님의 혈통을 하나님의 다시 찾는 血 것. 統を再び取り戻すこと。 그래서 それで 참 아버님께서 チャマボニムは 그토록 혈통을 강조하시지 않으셨습니까? 大変血統を強調されたのではないですか？ 여러분, 하나님께서는 ハナニムは 망설이는 자를 위해서 오래 기다리시지 않습니다. ためらう者のためには長く待たれません。 대신자 이대왕님은 大神者二大王は家庭連合に 연합에 다시 돌아갈 것이라고 기대하지 마십시오. 절대로 안 돌아갑니다. 再び帰るとは絶対に期待しないでください。絶対に帰りません。 대신자가 요구하는 것은 단 하나. 大神者が要求することはただ一つ。ただ 가정연합의 간부들에게 家庭連合の幹部と 한학자 어머니에게 속아서 실족한 花ち無理に騙された 가정연합의 そして行き先を間違った家庭連合の宿たちその宿たちを 참 救おうと 아버님의 권한권으로 チャマボニムの権限 다시 権に 요구하고 帰 계신 って 것입니다. くるように願っておられます。 여러분 皆さん 똑바로 보십시오. 正しく見ましょう。 예, 감사합니다. ありがとうございました。